さあストライク先行で追い込んでいます。変化球だ、入間セカンド7番一塁へ、セーフだ。なんとか止めましたがね、よく止めて、ね、取って、起き上がってからのスローも早かったですけど、セカンドドラマーよく止めましたが、その後の一塁の送球、まあ、ここは川瀬の足が勝りました。左バッターでも足も速ければね、やっぱああいう当たりセーフになりやすいですからね。これ右バッターだとね、アウトだったでしょうけどね。三遊間強いゴロ、今日ショートは川瀬だ、一塁への送球、ナイスプレー。今日ショートに入っている川瀬がバックハンドから一塁へ素早い送球でした。いや、幸男さん、はい、このホークスのショート、はい、を見せましたね。見せましたね、深いところから、まあ、無理せずね、ノーバンではなくワンバンでね、いい送球をしましたよね。グラブをかすめた、その分打球が弱まって三塁ランナーホームへ帰ってきました。タイムリーヒット、ホークスが1点を先制。今日今宮に代わって2番ショートスタメン川瀬が結果を出しました。そして送球間に川瀬は2塁へ、進塁しました。レイエス、ここはショートゴロ、ちょっと中途半端なバウンドでしたね。川瀬よく止めましたね。そしてもファイターズはここまでヒットは5本、ショートへの球足の強いゴロですが、ショートの川瀬がうまくさばきました。8回の裏ファイターズは